の20%は5キロ、20%、4キロ、1キロかな。腰が見れる。美味しくなーれ。あー、なんか潰れちゃってる。なんかここ持ってて、こうやって。あねえ、両手でやればいいでしょ。ああ、頑張って。なんか下に引っ張らない。はいよ、いますよ。うん、ドア開けて。ああ、やっちゃった。あ、ちょっと待って待って。ああ、梅酢なくなっちゃった。梅酢がじゃーん、かわいいでしょ。食べれない。3日後に食べれる。疲れちゃった。久しぶりに頭使った。あれ、昨日も使ってなかった。バイバイ。ひどい、みんな塩で。見てこれ。おお、かわいいでしょ。これどうなっちゃうの。これ3日間干してカピカピにしたら食べれる。やったね。涼しい部屋だね。涼しい部屋だ。何読んでるの。ペンスラ。ペンスラ。バイバイ。でゴン、完成。去年と違うね。迫力の梅干しだ。迫力あるでしょ。いや、美味しそうな気がする、これは。食べていい？食べよう。食べてみましょう。食べるよ。それってどこに置いとくの？これ冷蔵庫だね、もう。瓶とかに入れる。なんでもええで。なんでもええねんで、親父。細かいこと気にしてたらあかんで。こちゃこちゃこちゃ。気持ち悪い。めっちゃあるね。だってさ、めっちゃ作ろうって言ったのに一回も手伝ってくれなかった。お父さん、手伝ってない。手伝ってない。大混乱して食べよう。パパと食べたら行こう。何？いや、上一番しょっぱいのにしない。これじゃあこれにしようじゃん。美味しそうだから。美味しいよ、食べた。パパちゃんこれにしよう。あー、しょっぱい。まだ食ってねえ。いやー、わかる。食べちゃったの。もうせーの、いただきます。そんなでかいの、いく残さないでよ。あ、うまい。そう、うん、フルーティー、めっちゃおいしい。あー、おいしい。やばい、目が開かない。しょっぱいより酸っぱいなんだ。去年のすごいしょっぱかった。去年のよりおいしいよ。うん、去年のよりいい梅干し買ったから。確かになんか梅干しがいい梅干しな気がするね。うん、酸っぱ茶漬け食べたい。梅干し茶漬けにしよう。これじゃやった。もうカレー作ろうとしてる。カレーにしよう。あのカレー、あれ、いや、ねえ、あれだと食べれないじゃん、もう通知で。うんうんうん、フランクフルトって焼きそば食ってくるわ。いいな。来る祭り今日楽しみ。わあ、可愛いな。アップで見せよう。ハート型はない。やばい。あーでっかいの自分でやったんだから。お弁当に入れられるわ。でかくない？確かにちょっとでかい、この弁当。わ